今までお世話になりました。体には気をつけなさい。乾杯でしょう。ウォーゲームの勝利でしょ。リリ殿の正式な遺跡ではホームの改築祝いじゃないのか。確かにそれもめでたい。でも新しいニュースもあるだろ。お、うん、うん、僕ベル君レベル3到達おめでとう。マジかよ、すげえな、あいつ本物だな。さすがはうちの団長だな。え、団長？全員の意見ですよ。ベル殿はヘスティア様の最初の眷属、他に適任はおりません。団長くん、乾杯の挨拶をお願いできるかな。みんながこのファミリアに入ってくれて僕はすごく嬉しいし幸せだなって思う。新しいヘスティアファミリアに乾杯！しかしまともになったもんだな。来た時は驚きましたからね、アポロン様のご趣味が全開で。あれはまさに異界そのもの。でもさすがはゴビヌ様のファミリアですね。もともと建築を司る神だからね、こちらが依頼した通りの完璧な仕事をしてくれたよ。あ、それでは。え、俺たちが頼んだことも？おお。
自分が頼んだ通りの、いや、それ以上の極東風ヒノキ風呂では早速。わけありません。いいじゃないか、さすがはゴブニューファミリアだ。カジシってものをよく分かってやがる。ここからまたやってやる。喜んでくれてたね。僕は嬉しいよ、ベル君。はい、神様。ウォーゲームの賠償金があるとはいえ、少々やりすぎではないでしょうか。回収費も安くはないでしょうし。何を言ってるんだい。ベルフ君もミコト君もせっかく僕のファミリアを選んでくれたんだ。来てよかったと思ってほしいじゃないか。その気持ちはわかりますが。まあまあ、それにしても本当に広いですね。管理するだけでも骨が折れそうです。いっそ住み込みのメイドでも雇っちゃおうか。メイドさんですか、いいですね。ん？いや、やっぱなしで。そうですね。なんでですか。これ以上ベル君が目移りする対象を増やしてたまるもんか。今後はリリが厳しくチェックしていかないと。ちなみに君の部屋は主審権限でベル君から一番遠くだからね。まあ、そんなの応募です。帰るよ、早く。いやいい加減帰るよ。いや信じてよ。リトルルーキー、ダフネさんとカサンドラさん、何をしているんです？何って、見ればわかるでしょ。いや、わかりません。枕が。枕？この子がね、自分の枕をなくしたらしいのよ。心当たりがあるんですか？その、覚えてはいないんですけど。ん？夢でここにあるって。だから、そんな馬鹿げた話を言うのやめなさいってば。お願いだから信じてよ。僕、探してきますよ。だってあるんですよね。はい、柱の裏に挟まってましたよ。ありがとうございます。信じてくれた。ごにょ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 。本気？それでいいの？リトルルーキー、一度出直すわ。私たちも明日来ることにしたから。明日？何、知らないの？なんで黙ってたんですか、神様！知ってしまったようだね、ベル君。驚いたかい？驚きましたよ。だって隊員を募集するなんて。あのウォーゲームでうちの評判はすごいことになってるんだ。この機会を逃す手はないだろう。いくらなんでも急すぎませんか。リリたちも入ったばかりですし。そんなことはない。むしろ今が団員を増やすチャンスなんだ。ヘスティアファミリアはオラリオの頂点を目指すぞ。すごいですよ、神様。うわこれで霊災ファミリア脱出だぞ、ベルくん。バンザーイ。はしゃいでますね。これだけ集まればはしゃぎもするだろう。ヒューマンだけじゃなく、エルフやドワーフ、獣人、アマゾネスまで。冒険者って面じゃない連中も多いな。こいつら一体。外から来たのさ。え？うちのファミリアに入りたいってわざわざオラリオまでやってきたんだ。
僕たちの噂はそこまで広まってるんだぜ。え？評判になってるっていうのは本当みたいだな。お、リリスケ何してんだ？彼らは今後リリたちの仲間になるかもしれません。要注意な人物はチェックしておかないと。要注意？いけません。こういう方は絶対にダメです。風紀を乱します。どこで買うんですか、あんな服を。こういう方もいけません。守ってあげたくなる存在をお目に触れさせるなど。というかキャラかぶってますし。こういう方も一応ダメです。一応ベル様のことです。何がどうなるか分かりません。一応ダメです。一応。やれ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 、なんたる集大。朝風呂の誘惑に負けこんな時間まで楽しんでしまうとは。着替えはどこに。触るな、ヘスティア様の字。開けるなとは。みんなよく集まってくれた。僕が主審のヘスティアだ。最初に君たち全員に感謝を伝えたい。僕のファミリアを選んでくれた時点で君たちのセンスがべらぼうに優れていることは分かっているよ。おい、なんだこりゃ。なんでしょうね。まずは君たちの気合を見せてくれ。ヘスティアファミリアに入りたいか。神ヘスティアは最高か。ベル君は可愛いか。ちょっとジャガマル君はホクホクか。変な神様には慣れてるけど。よし、じゃあ始めよっか。まず僕との個人面談から。どうしたんだい。これが荷物に。くわ。お、返すんだ。ニオクバリスの着用書です。ヘスティア様、ニオクというの。ニオクだって。何その大金。ひでえ。やっぱ本物。認めちゃとんでもないとこだよ。あー、ダメだこりゃ。あー、信じてくれたのに。たとえ借金が2億あろうとも、それでもヘスティアファミリアに入りたいか。誰もいなくなっちゃったな。おい、これはどういうこと。あ、こいつはヘファイストス様のサインだ。ヘファイストス様の。ヘスティア様のサインもある。形式も正式なもんだし、こいつは紛れもなく本物の。ヘスティアナイフの代金として。僕は今まで2億で突いたり、2億で刺したり、2億で攻撃を受けたり、2億って。おい、ベル、ダメです、気絶してます。どういうことですか。いや、ごめんね。実は僕も借金のことを忘れちゃっててさ。2億バリスですよ、2億バリス。だって返済分は毎回バイト代から引かれてたから、つい。すんません。
まあベル様のナイフの借金というのは理解しました。ですが額くらいは言っておいてください。衝撃的すぎて寝込んでしまいました。ベル殿、診断員を楽しみにしていたのに。うん、ちなみにアポロン様からの賠償金はどれくらい残っているんです？賠償金もうないけど。え、それだけあったのに？回収費用が思ったよりかかってしまってね。でもまあおかげでいいホームになったろ。仕方ありませんね。ダンジョンに潜る回数を増やしましょう。だな。今後はクエストも積極的に。待ってくれ、君たちを頼るつもりはないぜ。個人でした借金だ。ファミリアに迷惑はかけない。僕一人で返す。2億バリスをですか？返せるぞ。この金額はベル君への愛の深さの証明。誰かに払わせたりするもんか。借金の額で愛の深さを語られてるの？うるさい。とにかくこれは決定だから、君たちは何にも気にしなくていいから。以上。あ、どちらに？部屋に戻るんだよ。お疲れ。どう思う？もう少しリリたちを頼ってくれていいんですかね。お、起きたか、ベル。ベルフ、ここは？いろいろ聞きたいだろうが、とりあえずシャキッとしに行くか。シャキッと？はあ、僕はダメな神様だね。お、思ってた以上に豪華だぞ。見ろベル。ベル君。本当だ、ミコトさんのこだわりのおかげだね。まあちょっとやりすぎだけどな。いや、冒険者らしい体つきになったもんだと。え、前よりも筋肉もついたんじゃないのか。ほら、立派なもんだ。あ、そうかな。おう、あ、おう、ちょっ、うっ、おや、ヘスティア様。何をされてるんですか？静かに。サポーター君、覗きは女のロマンだぜ。少しは元気になったみたいだな。え、急に倒れたから心配したぞ。あんまり考えすぎるなよ、らしくない。ベルフ、ありがとう。エスティアファミリアに入ってくれて。ん？どうしたんだ急に。いや、ちゃんとお礼を言っておかなきゃって思ってたんだ、リリとミコトさんにも。僕本当に嬉しいんだ、みんなと一緒に同じホームで暮らせることが。なんか不思議だね、出会った時はこんな風になるなんて思っていなかった。そりゃそうだ、俺だって思っちゃいなかったしな。ミコトさんなんて出会ったのはモンスターを押し付けられた時だしね。そりゃそうだ。でもそれから何度も助けてくれて、大事な自分のファミリアから遺跡までしてウォーゲームの助っ人に来てくれるなんて、いくら感謝しても足りないくらい。ああ。ん？リリだって何も知らない僕にいろんなことを教えてくれた。リリがいてくれたから僕はちゃんとした冒険者になれたんだ。いつも隣にいてくれる僕の初めての仲間。ベル様。それに神様。神様が僕を見つけてくれたんだ。神様が僕に居場所をくれた。僕のオラリオに来てからの日々は全部神様がくれたんだ。ダメな神様って言われちゃうこともあるけど、でも僕にとっては何よりも大切で最高の神様なんだ。なんだか僕はみんなからもらってばかりだね。これでいいのかな。いいに決まってる。お前が俺たちに助けられたと思ってるように、
俺たちもお前に助けられてる。そうやって支え合うのがファミリアってもんだ。メル君、メル君、メル君、メル君。神様、メル君。神様、何を。君みたいな子がいて僕は幸せだ。え、じゃあ二人とも。ヘスティア様、ヘスティア様、何を言ってるの。何を言ってるの。行かせてくれ、僕の可愛いメル君の元に。僕はちょっとカッコつけてたみたいだ。でもそれももうやめた。お金は僕が何年かかっても必ず返す。だからみんなにはこんな僕を支えてほしい。僕を助けてほしい。借金まみれのダメな神だけど、こんな僕でいいかな。うん。じゃあヘスティアファミリアの新たな船出に乾杯。これが水じゃなくてお酒だったら。はいはいはい。どちら様で。わあ、ちぐさ殿、ちょうどよかった。今から夕飯なのでちぐさ殿も一緒に。お、そんな。次回、イシュタルファミリア。